1957年、私が1歳8ヶ月の時、私の祖父緒方福松が突然原因不明の病気を発症し、日に日に病状が悪化し、痙攣やよだれの垂れ流し、歩行困難、言語障害、そういった症状が繰り返されて、2ヶ月過ぎた当時の水俣市立病院の隔離病棟、伝染病棟にて狂ってあの世へ旅立ったというふうに聞かされています。さらには祖父福松が病気を発症したその1週間前に生まれた私の妹ひとみが原因不明の重度の症状を背負ってですね、この世に生を受けた。そのことをきっかけに当時暮らしていた緒方家の家族が次々と体調の不調を訴え、水俣病という認定を受けた親族は20名です。そして胎児性水俣病患者が3名います。私は水俣病資料館で語り部をしております緒方正美と言います。本業としてはですね、緒方建具店という木工商です。仕事をしながら語り部活動を行っております。大人になってから気づいたんですけども、ものすごく手足の感覚が通常の人に比べたらですね、低下していることが明らかになりました。メチル水銀中毒が原因というふうに分かってはいくんですけども、水俣病特有の偏見差別がさらに緒方家に襲いかかったわけです。水俣病はうつるという噂が飛び交ったためにですね、私たちの被害を明らかにすることができなかったわけです。私も物心ついた時から幸せになりたいというその願いの中でですね、水俣病は邪魔だと思うようになりました。家族にも隠し、家庭を持ち、そしてやがて子供が生まれました。女の子でした。娘が大学に向かうその前日だったと思います。私にこんな言葉をかけました。正直に生きなさいと言っているお父さんこそが正直に生きないとね。その娘の言葉がですね、私の胸に突き刺さったような気がしたんです。38歳の時でした。そして私が選んだ道、娘のためにも自分のためにも世の中のためにも、人類が初めて体験したとされる水俣病の被害者であることを明かさなければならない。認定を受けてから、これから私はどう生きるのかということをさらに自分に問いかけたときに、語り部になって世界中の人たちにまず伝えること。その中で2013年はですね、水俣から世界に水銀に関する条約、水俣条約を発信することができました。開会式でですね、スピーチを行ったわけです。水俣病を悲惨な出来事で決して終わらせないでほしい、水俣病を世界が教訓として役立ててほしいということを強く訴えました。今日ここにお集まりの世界の皆様、ようこそ水俣に。水俣湾郊外水俣病、そのここは爆心地です。で、本来ここは海だったんです。広大な埋め立て地をさまざまな形で活用して、新しい水俣をですね、少しずつ取り戻しつつある。ここは未生の森といいます。偏見差別を一日でも早くなくし、本来の水俣を取り戻そうという願いの中でですね、取り組まれたこの未生の森。
その森がですね、こんなに大きく成長しているわけです。私は許可をいただいて枝を切り、そしてその枝からですね、新しく生まれる生命、祈りのこけしというのを今まで4000体以上掘って渡してきたんです。水俣病の被害に遭ったものができることを世界の人たちに伝えることによって、世界が勇気と希望を持ってくれるんじゃないかな。水俣病は決して終わったわけではない。これからそういう意味でも水俣は世界に発信していく拠点になるんじゃないかな。